はい、どうもこんにちは、なおゆです。本日も数学の話題を提供していきたいと思います。今日の題材は1999年度の京都大学の入試問題です。これは分離共通の問題ですね。2次関数の奇跡の問題なんですけど、まあ京都大学の問題からするとかなり優しい部類に入るかなと思います。まあ文系の問題だとしても優しい部類に入りますね。でこれ分離共通なんですよね。まあ、このぐらい優しいと逆にその数学得意な人がかわいそうだなっていう気がしますね。まあ難しいとそれはそれでね、解けるとも限らないので何とも言えないんですけれども、例えば英語がすごく得意でね、帰国の人とかで英語ほぼ満点取れるような人っていうのは、まあ、数学関東一問できれば合格できるようなレベルの人っているんですよね。でこの問題だと関東できる可能性非常に高いし、まあ、関東できなくても部分点稼ぐことはかなりできると思うんで、こういう問題が何問か入ってるだけで全然違うんですよ。まあ今だったら多分マーチ以下のレベルでもこのレベルの問題出す大学多いですね。というわけでちょっと信じがたいようなレベルの問題なんですけど、まあ京都大学の問題ということでやっていきたいと思います。はい。放物線 x の2乗の上を動く2点 PQ があって、この放物線と成分 PQ が囲む部分の面積が常に1の時に、中点ですね、 PQ の中点 R が描く図形の式を求めようってわけですね。P と Q の、座標を P の2乗と、それから、Q を Q の2乗と。で、まあ、P と Q では Q の方が大きいというふうにしておきましょうか。ですね。で、ここの部分の面積ですね。この部分の面積が常に1を満たすように動くっていうわけですから、上の直線から下の直線を引いた時の面積っていうのは、これ6分の1の公式を使える形ですよね。 P から Q までのマイナスの括弧、これ x-p の括弧 x-q っていう形になりますよね。これね、あの上から下の形を引き算すると必ずこの形になって、これは6分の1の公式を使っていきなり6分の1、q-p ってやって減点されないと思うんですけど、京都大学であれば、まあこれが条件として出てくるわけです。だから、面積が常に1という条件はこの条件にとって変わられるわけですね。だから q-p の、3乗が、6になるということですね。これ3乗根を取らないでおきましょう、とりあえず。で、R の座標を XY と置いて、X と Y の関係式を調べていけばいいわけですね。で、X は、PQ の中点なので、X は2分の P たす Q ですね。それから Y は2分の、P の2乗たす Q の2乗ですよね。で、これから PQ を消しにかかればいいわけです。ただし、2変数なので、やっぱりこの条件を当然使わざるを得ないわけです。どっかで、まあ、使うことになるわけですけど、とりあえず、2倍して 2x と2倍を計算すると 2x イコール p たす q、 それから2倍イコール p の2乗たす q の2乗という形になって、これは p たす q の2乗マイナス2pq っていう形に変形できますよね。そうすると、2x をここに代入して 2x の2乗をマイナス 2pq っていう形になるわけですけど、 pq どうやって消すのっていう話になりますね。でそこでこれを使うことになるわけです。でもこれ3分の2乗を取らなきゃいけないことになるので、ちょっとなんか嫌な感じしますよね。一旦だから3乗根を取って、つまり、q-p は
6の3分の1乗っていう形になって2乗するっていうことですね。そうすると P の2乗マイナス 2PQ プラス Q の2乗が6の3分の2乗になるってことです。まあここがなんかちょっと気持ち悪い感じがしますけど、でもこれで P の2乗足す Q の2乗は 2Y なので、つまり 2y マイナス 2pq が6の3分の2乗っていう形になって 2pq 消せますよね。これでこれについて解けばいいんだので、これここに代入すれば y と x の式ができますよね。だから最終的に 2y イコール 2x の2乗をマイナス 2pq のところにマイナス 2pq ごと代入してあげればいいので、マイナス 2y プラス6の、3分の2乗とですね。っていうことは、これ 4y イコール 4x の2乗足す6の3分の2乗とということになって、まあこれ、4で割れば y イコール x の2乗プラス4分の1、6の3分の2乗。まあこれで答えとしてもいいかなと思いますけど、まあどうですかね。4分の1の4分の1の6の3分の2乗っていうのは、まあ3乗根に書き換えて、これ36の2乗っていう形にしますよね。6の2乗だから36ですかね。36の形にして4の中に入れてみますね、これね。そうすると、4の3乗になりますよね。で、これは 4×9 なので、これは、4が1個約分できることになって、4の2乗の3の2乗、の3乗根ってことになるので、4分の3の3分の2乗っていうふうに書くこともできます。まあどっちがいいかっつったら、こっちの方がすっきりしてていいような気がしますね。なんとなくですけど。だからこれで×になるかっていうと、×にならないと思いますけどね。でもまあこう書いた方がいいかなと思います。4分の3の3分の2乗と、まあこれを模範解答としておきましょう。うん、これ難しいって言ってる人は京都大学ちょっと受けられないですね。特に理系の人はもう確実に取れるぐらいにしといた方がいいかなと思います。ちょっとね、この辺の原点がなんかちょっと怖い感じはしますけど、まあちょっと嫌だったらこれを例えば mx 足す n とかって置いて、y イコール mx 足す n と置いて、そこから x の2乗を引いたっていう式を一つ入れるといいかなと思います。まあ入れといた方が安全かもしれないですね。まあでもその後の計算とかは全く同じで、いいと思います。で特に奇跡の限界とかもなく、これで答えとして十分だと思います。はい、というわけで、1999年度の京都大学の入試問題でした。最後までご視聴していただきありがとうございます。それでは失礼いたします。